僕も詳しくわかんないけど。こんにちは。じゃあ、いつも見てますよ。あれ、そうですか。しょっちゅう見てます。なんで見てんの。おはようございます。現在私は飯能市民会館駐車場に来ております。本日は先日のゴールデンウィーク3日連続ハイキング、来てくれる視聴者算数の予想を見事的中されたプリムラさんへ T シャツを渡すべくこちらの駐車場に来ております。ただいまの時刻8時ちょうどぐらいですが、プリムラさんと待ち合わせてるのは天覧山山頂に12時ジャストということなので、待ち合わせの時間までにちょこちょこ歩きながら12時天覧山山頂に向けて歩いていきたいと思います。天覧山で会った後は遠野巣山の方に2人で歩いていければなというふうに思っております。それでは後ほど。あれ？
暑い。おはようございます。あ、おはようございます。ギリギリ、これどうすいません、ちょっと遅めに着いちゃって。あれ、来たことないですか？私は来たことないんです。あ、そうなんですか、じゃあ遠野瀬ももちろんないと。遠野瀬も ないですね。いや、わざわざ来てくれたらありがとうございます。おめでとうございます。どうもどうもありがとうございます。あ、富士山が今すごい。そうなんですよね。あれも見えるし。じゃあ、 お渡しするので遠野瀬山行ってお渡しで大丈夫ですか？何分ぐらいにここに着きました？いやいや、10分ぐらい前です、ね。あ、そうですか、ね。お昼ご飯はお持ちになられた感じですか？ライスボールを。じゃあ遠野瀬山で一緒に飲んだ日、あの後大丈夫ですか？お互い結構酔っ払っていましたけど。帰れました、ね。帰れましたか？気持ちよく寝てましたね。あれ、プリムラさんはお好きなの日本酒って言ってましたもんね。なんかサワーみたいの飲まれてましたよね、確か。あの日甘い系の飲んでましたよね、確か。あのいちごミルクサワーとかあるとつい頼んじゃう。なんでしょうね、肉山ですかね。どうなんですかね、あそこのプレートが。はい、清水寺はこの辺ですか？そうなんです。初めて来てよくわかりますね。結構何でも見てる。ああ、タロボ、まあ、タロボ、はい、ありがとうございます。こう来て、こう来て、ここなんですね。ああ、そうですね、まあ、こんな感じでやってた。はい、かける棒はちょっときついですね。はい、もうちょっとちっちゃい棒で、枝で。あの工程がこれかけることの。あ、そういう意味ですか。この天の池ってのを見てみたいですね。あ、じゃあ帰りそっちから降りましょうか。富士山で、あそこの右に見えるのがこの前エミリオさんと行った大竹山。あ、はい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 、ベージュだ、ベージュ、ベージュ、はい、
ベージュの大きい建物、あれが東飯能駅、あれ丸広が見えてるんですよ、はいはい、丸広っぽい看板が、はい、僕も詳しくわかんないけど、こんにちは、じゃあ、いつも見てますよ、あれ、そうですか、しょっちゅう見てます、なんで見てるの、山、YouTube、YouTuber さん、あ、YouTuber さんなの、声があれ、怪しいじゃないですか、私、と言います。あら、じゃあ、YouTuber なの？ヤマックの。いい出会いだね。まさか、すぐ分かった後ろから。へぇ、私にまで。嬉しいわ。お気をつけて。ありがとうございます。おめでとうございます。ありがとうございます。これオリジナルデザインですか？そうです。本当だ、マルチショール。どうも山田うどんですか、はい、山田うどんのもつ煮はうまいですよね。あんまり行かれないですか。ああ、あれなんだっけ、パンチじゃなくてパンチ、あれはいいですか。いや気になって山田うどんの実ってしてみたいなと思うんですけど、でもどうしても山田うどんに行くとなると車でのアクセスみたいなところがほとんどになってくるんで、はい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 、飲みたくても飲めないみたいな。あれってどこでしたっけ、所沢かなんかでしたっけ。所沢ですね、うん、最悪上っ面なら大丈夫ですよね。味が違っちゃいますね。テーブル風味が最悪。いや、そのまま、まあ加熱すれば大丈夫じゃないですかね。いや、なんかでも、いや、そこなんか砂というか、かなり入ってますよこれ。コンビニで売ってますか。コンビニで売ってるのかな。僕自分が買ってきてないんで、なんですけど、どうなんだろう。売ってんじゃないですか。あ、でも赤パンチ味うどんって書いてある。ねえ。なんか普通のは見たことありますけどね、はあ、あ、黄色いやつですか。黄色いやつ、あ、七つ石山だか六つ石山、あの辺のですかね。逆に僕三条の湯は泊まったことあるんですよ、はあ、やっぱ、うん、温泉がね、あそこはよくて、うん、具がないあんまりでもパンチっぽい、色はパンチっぽいから余裕ありますか、それだけで。余裕っすよ。あ、バーも持ってきてるから、もしあれの時は、はい、辛いでもだいぶこの辺赤くなってますけどね。うん、本当だ辛いのだいぶ薄らいで。そっか、もっと辛いんだ。あ、今富士山が全然雲一つない感じですね。これ蜂が気になっちゃ強くないですね。虫嫌いですか、意外と。うん、あんま好きじゃないですかね。おとなしい蜂ですから、部類的に言ったら花にしか興味ない蜂ですから何も怖くないですよ。はい、人間に危害、基本的にこっちが危害は向こうに与えなければ大丈夫です。なんか模様が蜂っぽくないから、なんかすごい悪そうに見えますよね。逆にムクムクしてますよねなんかどんどん距離を縮められてるような気がなんだ、富士山より蜂が気になっちゃったでしょ。じゃあそろそろ下りますか。行ってみますか。もしよろしければ、はい、下降りたら車あるんで飯能駅まで。大丈夫です。いいですか。飯能河原ってやつもちょっと見てみたいんで。あ、そうなんですか。ええ、あれも見たことないんですよ。あれドレミファバシってのは飯能河原の帰りがけにあるんでしたっけ。はい、さっき通ってきました僕。あドレミファバシ。あ、そうですか。はあ、あの辺の山は何ですか。あれは日和田山になります。ああ、ああ、ああ、ポコポコってなってて、右のちっちゃいポコがあの目ひばださん で、うん、であと見えてるの物見山とか高差し山とか、あっちが見えてる感じですね、はいはいはい、じゃあ雨乞い池、あ、はい、それ便利ですね。いつもここに置かれてるんですか。あ、ここに置く。便利。全然見える、こうやった方が。これが雨乞いみたいですね、はい、なんか、いや自然の水たまりで、なんか何年も耐えたことがない水らしい。わ、すっごいオタマジャクシの数ですねこれ。うわ、これ顕微鏡で見たことありますけど、こんな感じですか。何がですか。
すごいですね。ダメな人はダメなんだろうな、こういうの。ドレミファ橋、音もしましょうか。大丈夫ですよ、あの、はあ、考え考え、はあ、ここからですね、何メートルだろう、300メートルぐらい歩いたら、こっちに歩いたら、うん、左に折れるところがあるんですよ。そうです、東京に入る道が、そこを曲がるとドレミファ橋につながってるんですね。書いてあるかな、ここに 0.5 で 500m になってますけど、これを目安になって、して左を気にしてればどっかでこう矢印出てると思うんで、はい、ありがとうございました、今日はわざわざ、はい、それでは失礼します。